はい、お疲れ様でございます。山本豪雨の気まぐれクッキング第2回。1回で終わると思ってたので、1回目と2回目の題名、もしくは毎回題名が異なってまいりますが、今回はお味噌汁に、ちょっと古めの白菜、中から腐るなら言ってくれればいいのにと。どうもなんか変だな、柔らかいなと思ったら中が腐っている。勉強になりました。あとは、毎回、そのまま普通に入れると硬くなってしまいますよね、と。味噌汁の初心者あるあるの大根。これをまず、お水を満たす前に、直火で柔らかくしようと、そういう作戦。あとは、ちょっと古いので、殺菌も兼ねて、野菜自身の水分があるので、意外と焦げません。意外と焦げない。これでまずは、そうですね、数分、もうでも5分以上経ってますか。それで柔らかくなった後にお水とお味噌を加えてと。そういうことで今回は挑戦しております。具だくさん。そして、大根の切る手間考えれば、やっぱり、もやしの凄さがわかりますね。もやしが安くて、そのままほぼ水通して入れられちゃう。この感謝をしながら最後もやし入れて完成させてまいります。忙しい時こそ箸休めならぬ手休めに、手休め、気休めでもいいんですけども、料理をして、そして栄養もとって精神ともに強くしてまいります。それでは。